ハウディ、シェサセラです。さあ、ユニバーサルスタジオジャパンに来ましたよ。仕事中の寄り道でございます。シェンギョンツアーね、このアトラクションなんだけどね、行ってみましょう。次のショーが10時35分。マジで、今何時、イルミネーションシアター、ね、こちらですね。シンゴンツアー、新しいショー形式のアトラクションです。でシアター形式なので、一発あたりの入場者数がすごい多いです。なのでまあまあまあある程度はどんな感じなのか想像はつきますが、行くだけ行ってみましょう。はい、というわけで信号ツアーの列並びました。現在時刻が9時40分、次の紹介時が10時35分、およそ1時間の待ちですね。まあまあまあ、どんだけ待っても初回は必ず、どんだけ待っても体験するというのが僕のスタイルなので、ね、行ってみたいと思います。どうもどうも。はい、今ですね、このアトラクション、ユニバーサルスタジオジャパンの最新アトラクション信号ツアーを、私体験し終わりました。はい、私の状態を説明させてください。私はですね、まずこのシングという作品見たことがありません。いわゆる1ミリも知らないという状態です。ミリ知らってやつですね。はい、そんなミリ知らの私が、見て実際楽しめたのかどうなのか、楽しかったのか、イエスオアノーで答えますと、イエス、すごい楽しかったです。音とダンスと、ね、音楽とダンスを楽しむミュージカルショーっていうコンセプトなので、非常に楽しいショーではありました。はい、曲も全く知らない状態なんですが、まあ、洋楽の有名どころが、選曲されている感じなので、まあ洋楽全く知らなくても非常にノリのいい音楽で、心が弾むっていう感じのアトラクションでしたね。はい、他のアトラクションに例えるのはナンセンスだとは思いますが、あえて例えるとすれば、東京ディズニーリゾートに、東京ディズニーランドにある、カントリーベアシアター、あれに近い感覚だと捉えていただければいいと思います。カントリーベアシアターに関してはクマのぬいぐるみたち、クマの人形たちが、機械仕掛けで歌うっていうようなショーですけども、そこを、着ぐるみの、アクターさんたちが、歌って踊る、舞台狭しと駆け回るっていう感じのショーだと思ってくれればいいかと思います。技術的な面で気に入ったのは、その出てくる、アクターさんたちの着ぐるみが全て、トーキングヘッドの仕様になっていると。歌に合わせて口がパクパク動いて、目も、瞬きもするっていう、トーキングヘッドになっているっていうのが非常にすげえすげえって思いました、ね、すげえ、単純にそれすげえって思いました。はい、で一人あの生歌のアクターさんがいましたね。生歌のアクターさん、山嵐のアッシュっていうキャラクターだったかな、が生歌のアクターさんとして参加してました。そこ生歌なんだっていう風に思いましたけどね。一番最後大鳥で出てくるんですけど、うおそこ生歌なんだってちょっとびっくりしたところがあります。というわけで、カンパケの、パッケージの音声プラス生歌で構成される、ミュージカルショーがシングオンツアーです。はい、あとはそうね、座席、見る座席の確保の場所なんですけど、僕はこの手のショーはとりあえず初回は一番真正面、真ん前、なるべく前でかぶりつきで、見るようにしてるんですが、今回に関してはちょっと失敗だったかなっていう感じがいたします。はい、狙い目はね、6列目から7列目、うん、6列目から7列目で、座席がちょっと通路空いて、柵で目の前に柵がある席があるんですけど、そこに座ると、でかつステージから見て右側ぐらいに座ると、ショーの途中でキャラクターが、観客席に飛び込んでくるシーンがあります。そのシーンで、キャラクターと触れ合うことができる通路席、そこが、座席6列目から7列目ぐらいの、柵の目の前に柵が、黄色い柵がある席、そこが、触れ合える席となっておりますので、キャラクターと触れ合いたいなっていうね、ショーの途中にキャラクターとハイタッチとかしたいなって思う方がいらっしゃいましたら、
6列目7列目ぐらいの目の前に黄色い柵がある席を真っ先に確保することが、望ましいかと思います、それ以外でしたら、ショーの前景を見渡すために一番後ろの席を取るか、かぶりつきでショーの迫力に溺れたいという人は一番前を取るかっていうところだと思いますね。はい、真ん中右左と3ブロックに席は分かれていますが、どこに座ってもまあ大体大丈夫っていう印象ですね。できれば真ん中がいいとは思いますが、はい、です。とりあえずまあどの席に座ってもある程度は楽しめるね、とは思いますので、大丈夫かと思います。で、待ち時間に関してなんですが、僕は朝一番9時40分に入ってきて、今日はまあパーク比較的空いてる方ではあるんですけども、まあ、ファストパスとか別に使うこともなく、ね、ファストパスって言わないんだよね、エクスプレスパスか。エクスプレスパスはね、まあ、来る時期にもよると思うけど、いらないかなと僕は思います。エクスプレスパスを取ってまで見るようなものでは僕はないかなと。ただ、強烈な寝具のファンの方がいらっしゃいましたら、それはエクスプレスパス取って最優先で見るべきだとは思いますが、そうじゃない人は、そこまでのものではないかなと。わざわざエクスプレスパスを買ってまで見るようなものではないかなっていうふうには、評価いたします。はい、以上でございます。皆さんももしお時間ありましたら、ユニバーサルスタジオジャパンに来て、信号ツアー体験してみてはいかがでしょうか。一番最初にマストで体験しろっていうアトラクションでは僕はないと思います。2番目3番目、ことによると4番目5番目ぐらいのタイミングで、あ、やってるかなっていう感じで行ってみる、その程度の感じでいいと思います。はい、以上です。ではまた次の動画でお会いいたしましょう。さよなら。